にちは。平安女学院大学附属子ども園の井筒です。坂本です。今回の手遊び広場はテレビの前のみんなと一緒にマジックマンボの手遊びを楽しみたいと思います。この手遊びは簡単にマジシャンになれるとっても楽しい手遊びです。瞬間移動もできるようになりますよ。ではまず私たちでやってみましょう。さあ、はい、まあまあまあ、マジックマンボ、はーふー、まあまあまあ、マジックマンボ、はーう。さあ、はい、まあまあまあ、マジックマンボ、はーう。まあまあまあ、マジックマンボ、はーう。右手が人差し指と中指で2を作り、左手が人差し指で1を作ります。歌に合わせて手を上下に揺らしてみましょう。まあまあまあ、マジックマンボ。両手を揺らした後、手を合わせると次の瞬間、右手と左手の2と1が入れ替わります。はーう。先ほどと同じように右手が1、左手が2を作ります。歌に合わせて手を上下に揺らしてみましょう。まあまあまあ、マジックマンボ。両手を揺らした後、手を合わせると次の瞬間、右手と左手の1と2が入れ替わります。はーう。瞬間移動できましたか？次は両手の人差し指と親指で丸を作ります。この丸はとっても硬いので何も通すことはできません。歌に合わせて手を上下に揺らしてみましょう。まあまあまあ、マジックマンボ。両手を揺らした後、手を合わせると次の瞬間、右手と左手の指の輪が絡まってしまいます。はーう。絡まった指の輪を揺らします。まあまあまあ、マジックマンボ。次のタイミングで絡まっていた指の輪が見事に外れて元通り。とっても不思議ですね。はーう。それではみんなで一緒にやってみましょう。みんなおいで。それじゃあみんなでやってみましょう。さん、はい、まあまあまあ、マジックマンボ、はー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 う。みんな楽しかったね。最後にみんなの大好きなハニタンが平安女学院大学附属子ども園に遊びに来てくれていますよ。みんなでハニタンを呼んでテケテケハニタンを一緒に踊りましょう。さん、はい、ハニタン。テケテケ高月、ハニタンテケテケ。
テケテケ